やっとこの日を迎えられて本当に良かったなというふうに思ってます。あったかい日になるといいなって。今後2人で頑張っていかないといけないので、そういうスタートの日にできたらいいなと思ってます。いいじゃん楽先ほど挙式を終えて無事夫婦になることができました。命の限り固く進む守ることを誓いますか。はい、誓います。優美が幸せだと私たちも幸せだからありがとうってこういつも言ってくれるような、それがパパとママの幸せだからって言ってくれるのはすごい毎回ありがたいなって思います。そして竹谷さん、優美さん、おめでとう。これからは二人で力を合わせて温かく楽しい家庭を築いてください。乾杯。乾杯。一人前の大人になりましたよっていうのを、結婚式で見せられるように。パパ、ママへ今までたくさんの愛情で私を育ててくれてありがとうございます。小さい頃から本当に可愛がってくれたパパ、私自身が働くようになって今までどれだけ家族を守るために頑張ってくれていたのかを感じました。いつも話を聞いてくれたママ、励ましてくれてありがとう。ついている星の元に産んだから大丈夫っていう言葉に何度救われたか分かりません。私は家族が大好きで仲が良く、お互いに尊重し合ってる2人は私の憧れです。今まで本当にありがとうございました。優美さんの笑顔、それからお父様の感情たっぷりなこと、笑顔あふれる姿を見て本当に幸せになるんだなという感じを痛く感じました。今まで育ててくれた両親にこの場を借りて感謝の気持ちを伝えたいと思います。今日という日を無事に迎えられたのは2人のおかげです。本当にありがとう。そして優美さんのお父さんお母さん、これからはご両親以上に私が優美さんを大事にして守っていくと約束します。お互い欠けてた存在というか、楽しく前向きに過ごせたらいいなと思います。家の中がホッとできるというか、家族として家に帰ったら味方がいるっていう風に思ってもらえるような家を作っていけたらなって思っています。本日は本当にありがとうございました。